どうもシュートです。さあ今回もイフトボールアプリの動画を撮っていきますけれども、今回はおすすめ通常選手、ガチスカでも使えるような通常選手を紹介していこうかなと思います。まあ、以前はディフェンダーバグ強化系の選手をかなり紹介しましたけど、今回は前線で使える選手ですね。まあ7名ぐらいちょっと紹介していこうかなと思います。まあ今回もあまり高すぎずコスパ良くてガチスカで程よく使えるようなそんな選手を紹介していきたいんで、まあムバッペとかももちろん通常強いですけど、やっぱこのあたり30万20万ぐらいだとちょっと高いんで、せめて10万前後ぐらいに収まる選手をちょっと紹介していこうかなと。では今回紹介する選手以外にももちろんおすすめの選手とかいっぱいいますけど、あくまで結構選手が揃ってる人でもガチスカで使えるような選手だったり、もちろん初心者にもおすすめできる、どんな人にでもおすすめできるかなっていう選手をちょっと紹介していくんで、まあその辺はご了承いただけたらなと思います。でまずはですね、価格がかなり安い選手たちから2人紹介していこうと思いますけれども、まずはクラブチームヨーロッパ選んでいただいて、イングランドリーグでトッテナムですね。トッテナムを選んで、結構下のね29,000GP ぐらいにいると思うんですけど、このマノル・ソロモン選手、この選手能力大体こんな感じで、まずねやっぱ身長165cm っていうところがものすごいいいかなと。スピード、瞬発力、ドリブルしっかり高くて身長が低いんで、コントロールしやすいドリブルができると思うんで、まあその低身長っていうところとドリブル、スピシンを評価して今回は選んだって感じですかね。補正時の能力は大体こんな感じで、まあ青色も5個ありますし、決定力、パスとかはそんな高くないですが、スキル面がかなり優秀で、ダブルタッチ、ヒールトリック、コンカー、足裏コントロール、スーパーサブ、スルーパスなんかを持ってるんで、まあほとんどスキル追加しなくても使えるかな。ちょっと右サイドでは右利きなんで、アウトスピンないからちょっと使いにくいと思いますけど、人によっては余裕でガチスカに入ってこれる選手なんじゃないかなって気はしますね。で2人目の結構安いコスパ選手はヨーロッパの、今度はリーグワンですね。フランスのリーグ選んで、このリール、ここを選んで、次はだいたい2万GP ぐらいですかね。2万GP のこのジェグロバ選手ですね。まあ、この選手に関しては2023の頃に紹介したことはありますが、まあ、相変わらずやっぱ優秀な選手ですかね。身長はね160代ではないですが、補正時の能力はだいたいこんな感じで、まあスピシュン、ドリブルしっかり高いですし、ダブルタッチ、コンカ、ミドル、足裏コントロール、スーパーサブ、スルーパス、あとイフトハブには乗ってないですが、アウトスピンキックも持ってるんで、まあよりスキルが優秀になってるんで、まあ OMF とかでも全然やれると思うし、サイドハーフ、ウィングで使っても、まあスーパーサブなんで爆速ドリブル要員として使うことはできるかなと。まあでもトップ級ではないんでね、ああコスパ選手だなっていう感じはしますかね。ではもうここからは普通にスタンダードでもガチスカで余裕で使えそうな10万 GP 前後の選手を紹介していこうかなと思います。まあ言ってもこの選手たちもコスパはいいかな。まずはヨーロッパ選んで、イングランドリーグ行って、チェルシー選んで、まあ一番上に出てくるかな、一番上ではなかったですけど、このエンクンクですね。まあフランスパックだったり、もう一つのハイライト持ってる人は別に取らなくていいですけど、最近始めた人であったり、エンクンクまだ持ってない人はぜひ通常で獲得しておいてほしいかなと。まあちょっと波は小さいから普通になっちゃったんですが、まあそれでも能力自体は何も変わってなくて、補正時の能力大体こんな感じで、スピード、瞬発力高くて、ドリブル系すべて90乗せてて、結構爆速でドリブルできるタイプですけど、パスも決定力もいい感じなんで、ほんと欠点はフィジカルぐらいかなと思います。スキル的にもダブタ、コンカ、ヒールトリック、ワンパス、ループ、アウトスピンキックなども持ってて、ほんとどのポジションでも普通に使えますね。まあ下手に週間 FP で当てた OMF だったり、左ウィングの選手とかサイドハーフの選手使うぐらいだったら全然通常のエンクンクでいいと思うんで、まあぜひウィング、サイドハーフ、OMF、まあ ST でもいいし、とりあえずエンクンクは持ってないなら獲得しておくべきですかね。では次はですね、クラブチームヨーロッパでイングランドリーグ行っていただいて、ここの上の方のエベレキ・エイズ選手、まあ育成するなら大体こんな感じにしますかね。身長173cm、右利きの2列目からの飛び出しということで、まあ週刊 FP で登場してたやつはかなり強くて、フィジカルとかもあったり、パス決定力ももうちょっと高いんで、まあ、それは週刊のやつ持ってたら全然いらないんですけど、まあ、週刊だったらスキル追加できないっていうところもありますし、普通に通常でもね、この選手めちゃくちゃ優秀なんですよね。補正時の能力はだいたいこんな感じで、裏走後値95までいきますし、まあいい感じに低身長で、爆速ドリブラーだけどパスもできる。で、スキル的にもダブルタッチ、エラシコ、足裏コントロールあるんで、特殊ダブルタッチ使えて、まあアウトスピンキックもついてると。まあ適性もそれなりに広いですし、まあエンクンク取ったらいらないかなっていう感じはしますけど、エンクンクよりも4万 GP は安いんで、ちょっとでも GP 節約したいならエイズの方が、波も小さいですし、まあありな気もしますね。プレイスタイル的にはエイズの方が優秀かな。でもスキルはだいぶ負けてます。まあここまではちょっと定番な選手紹介してますけど、次はですね、ヨーロッパのイタリアリーグ行ってもらって、AC ミランですね。まあこの選手に関してはね、最近使ってる人結構見るなって感じはしますが、10万 GP のチュクウェゼですね。まあ振り方的には大体こんな感じでいいんではないでしょうか。補正時の能力は大体こんな感じで、総合値94ではあります
けど、裏総合値98まで行きますし、まあドリブル、スピード、瞬発力、ここはかなり圧巻なものを持ってるかなと思います。ただちょっと気をつけてほしいのは、まずインサイドレシーバーなんでプレースタイルに癖があるっていうところ、それから逆足頻度精度はやや低い、やや低いなので、まあ正直右足はあまり使えないかなと思っていただいた方がいいですかね。でスキル的にはダブルタッチ、アッシュ色コントロール、アウトスピンキックは優秀ですけど、まああとちょっと欲しかったかなっていう感じするんで、まあでも左利きで左ウィングとかで使えば中切り込んでいきつつアウトスピンとか狙えたり、まあ爆速で遠い方の足でそのまま左サイド突破することもできると思うんで、まあ使うなら左側がおすすめかな。まあ右ハーフとか右ウィングで使っても面白いと思いますけど、まあ切り込んでコンカ打つならやっぱコントロールカーブつけた方がいいと思うし、まあでもこの選手にコンとか、まあでも通常にコンカ使うのはなかなかもったいない気もするんでね、まあそこは皆さん次第ですけど、個人的には左ウィングが、インサイドレシーバーあんまり気にならないなら一番いいんじゃないかなと思いますね。ではラスト、この選手に関してはもう定番中の定番ですかね。前線の中では圧倒的に一番獲得するべき通常選手なんですけれども、ヨーロッパ行ってその他の上のポルトガルリーグ選んでいただいて、もうこの時点で分かる人もいるかもしれないですけど、ベンフィカ選んで上から2番目のラファシウバですね。まあこの選手に関しては以前からね通常で獲得してた人も多いとは思いますけれども、2024になって通常もまた強化されてるんで、まあ通常で愛用してた人はぜひ乗り換えておくべきかなと思います。補正時の能力はだいたいこんな感じで、まあ最近ハイライトで登場したラファシウバの方がそりゃ強いですけど、まあこの選手の良さっていうのは安いのに通常なのにめちゃくちゃガチスカで使えるっていうところだと思うんで、まああのハイライトのラファシウバもいいですけど、いろんな人のガチスカで見かけることは多そうですかね。僕は結構パス多めに振ってますが、アウトスピンで今回打つ時もありますけど、爆速でサイド駆け上がってそのまま中に折り返すパスっていうのがラファシウバ使っててやることが非常に多いので、まあパス数値を8上げてるって感じですかね。スキル的にはダブルタッチ、ルーレット、アシュラコントロール、スルーパス、あとアウトスピンキックも持ってますし、この4つ持ってるのは非常に助かりますかね。一番おすすめなのはやっぱり右側、まあ OMF で使うのもありですけど、左側はね結構右利きで優秀な特殊ダブタ持ちとかいろんな選手いますけど、右ハーフ、右ウィングで右利きで優秀な選手って本当に少ないんで、まあラファシウバは本当に心の底からおすすめできる選手ですし、まあ今回紹介してる中でも一番ガチスカで使われてると思いますし、僕も一番ガチスカで使ってほしい選手かなと思います。それでは今回は以上ですね。まあディフェンダーの時と違ってちょっとねおすすめできる通常選手の数は少ないですけど、やっぱディフェンスはねサイドバックの選手がバグ強化起きてセンターバックで起用したら強いみたいな、そういうタイプが非常にいるんで、まあ、通常はどうしてもやっぱバグ強化タイプかエンクンクみたいに超優秀でスキルも優秀みたいな選手じゃないとちょっとガチスカには入れにくいかなと個人的には思っちゃうんで、まあどうしても数は減っちゃいましたが、まあ今回紹介したまあ6選手でしたかねをぜひ獲得していただいて、まあ上級者の人も使える選手ばかりだと思いますし、めちゃくちゃ活躍してくれる選手たちだと思うんで、まあちょっと今回は CF とか OMF の選手はあんま紹介できなかったですけど、主にサイドの選手にはなってしまいましたが、ぜひ参考にしていただければいいかなと。でまあ他にもおすすめな通常選手いましたらぜひコメント欄にて教えていただけたらいいかなと思います。それでは今回ここで動画の方終わっていこうかなと思います。チャンネル登録、高評価ぜひよろしくお願いいたします。それではまた次回の動画でお会いいたしましょう。ご視聴ありがとうございました。